年マラソンやってたから全然手つんなかったんだよね。直してやろうか。今なかったことにしよう。存在を消しましょう、あの人の。Dedicated to John Lennon。Oh yeah!
手のつりもちょっとね治ってきたんで、今日はですねジョン・レノンの命日ということもあって、バンド名がザ・ウォーキング・クラス・ヒーローズっていうんですね。ベタでしょ。